無能上司を論破？転職で見返す？三流の復讐だ。一流は静かに、冷たく、美しい。AI を使いこなすあなたは、チームの情報を掌握できる。データも進捗も課題も、あなたなしでは上司は何も決められない。気づけば彼は無意識にあなたに依存している。あの件、君の意見を聞かせてくれないか。気づけば上司との力関係は逆転。彼は今やあなたの手のひらの上で踊る駒だ。大声で怒鳴る上司を冷静に見下ろす。情報を握る者が支配者だ。AI はその最強の武器になる。戦わずに勝つ。最も知的な勝利。完璧な戦略を無料で学びませんか？答えはプロフィールリンクに。